ホルモンって意外にバカにできなくてですね、皆様の、例えば朝一番のやる気のなさ、起きようかなって心折れるみたいな、本来起きてたらあの状態になってないんですよ。これは何の差があるかっていうと、脳内のノルアドレナリンとドパミンとセロトニンのそもそもの分母が少ない状態っていう風になります。三大神経伝達物質っていうのがこのようにあります。で、この三大ホルモンっていうのは、先ほども言ったドパミン、ノルアドレナリン、セロトニン、この3つだけ覚えてください。で、基本的にはドパミンというものが快楽、ノルアドレナリンというのが不快ってやつですね。こちらを、バランサーとしてセロトニンというのが真ん中にあって、このシーソーゲームというのをバランス取ってるっていうようなイメージを持っていただければ。で、総合量の出力というのがまずあります。つまり、ドパミンもノルアドレナリンもセロトニンもあんまり出てない。これは起こり得ます。朝一番の皆さんの弱々の状態っていうのは、3つがそもそも総量が足りてないっていう状態。なんせドパミンとノルアドレナリンとセロトニンというのがしっかりと出ていただくことによって、快楽、不快楽はあるものの、やる気であったりとか、情動のスイッチというのはオンになりやすい。運動をすると目が覚める理由っていうのは、基本的に前提条件としてストレスが発生するからです。で、このストレスっていうととても悪い印象があるかもしれないんですけども、短期ストレスに関しては、まず前提としてバンとストレス値が上がってノルアドレナリンというのが発生します。このノルアドレナリンの発生を体は嫌います。このストレスを体は逃避、逃げようとします。でも、このストレスに対してノルアドレナリンが発生しないと活動ができません。だから生物って基本的には何も予定がなかったら寝続けてカロリーセーブをしようとする本能がある。ところがです、世の中でアクティブな社長であったりとか、朝一番から快活になりやすいわけですよね。これはストレス耐性というものが強くなってるから。じゃあ、ストレスがかかった時に逃げるという選択肢が限りなく少なく、戦うという選択肢が多い人ほど朝は強くなっていくんですよね。それの根底にあるホルモンっていうのがノルアドレナリンと思ってください。このノルアドレナリンっていうのもファイトはフライトで、逃げるという選択肢を取ったら2度寝です。そもそも開始されないということもあるんですけどね。で、ノルアドレナリンが一番初めに高速でスタートします。で、その次に、おっと遅れちまったぜって言ってドパミンが発生してきて、最後に、もうそんなゆっくり行こうよってセロトニンさんが走り出しますので、こういう順序です。で、基本的にノルアドレナリンでフライト、逃走しなければ逃走に切り替わります。朝一番の今僕が提案させていただいている程度のトレーニングであれば、トレーニング後の達成感であったりとかからドパミンの分泌量異様に上がりやすいんですよね。こういう達成感っていうのを重ねるとドパミンというものがノルアドレナリンを抜きやすくなりますので非常に有効的になります。で、100回って僕提案したり50回とか多めの回数提案してる理由っていうのがその次のスロースターターのセロトニンさんのためです。一番最後に発射するセロトニンがリズムというのに対応をものすごいするんですよ。そうなるとセロトニンっていうのが発生しやすいです。っていう形でセロトニンの分泌というのが非常に起こっているという状態になると夜にメラトニンに変換されて寝やすさにつながっていくっていうコンボになっていきますのでとてもいい流れを作りやすい。だからこそ朝一番に負荷はそんなに強くなくていいので高回数のリズミカルなトレーニングを入れていることが多いという流れになります。で、これやったらいいって分かってても自分一人の場合はめんどくせえなって全部のホルモンが少なすぎてここに乗れないっていう、ここに乗りさえすればいいリズムがあるっていう土俵にですね、ぜひ今後もレバレッジ、先ほどもお伝えした通りノルアドレナリンがちなみに一番覚醒効果が大きいです。で、減衰が一番早いです。で、次にドパミンが発生して覚醒効果は大。で、減少量っていうのは普通ぐらい。で、セロトニンがスロースターターで、これは覚醒効果、セロトニンも続きます。でも中ぐらいと思ってください。で、持続率がっていうと、ノルアドレナリンが瞬発的、ドパミンが中ぐらいで、セロトニンが長期という形になります。じゃあ、ノルアドレナリンとかドパミンの覚醒作用というのを期待して、ハイレップ、運動を続けていくと、今度コルチゾールが出てきます。ストレスを発生させるホルモンが出てくるんですよ。つまり人間であったり動物っていうのは、ある程度瞬発的なストレスに対しては今言ったノルアドレナリン、ドパミン、セロトニンとかっていうのに対応するんですけども、長期のストレスに関しては45分をオーバーしてくると途端に大きくなるっていうのがあるんですね。コルチゾールというのを抑えつつドパミン、ノルアドレナリン、セロトニンというこの3つの三大神経伝達物質を感受しましょうという感じです。ちなみに朝一番からドパミンとかセロトニンとかノルアドレナリンの量を総合的に向上させたいっていうために使えるものがグリシ
心ですね。寝てる間にそれらの栄養素というのが減ってしまうっていうのがまずあるんですよね。で、それを寝る前に補給を入れておくことによって、特にショートスリーパーであれば目覚めの爽快感に直結する。なぜかというと減り切る前に起きるから。7時間、8時間寝てる人はさすがに減衰しきる可能性はあるんですけどね。で、もし長時間寝るというので朝一番の方に活用したいという方は、EPA とかの良質な油を取りつつ、つまり消化を長くしつつ、プロテインを飲みます。なんでかっていうと、ドパミン、ノルアドレナリン、セロトニンのこの3つを作るための第1フェーズでタンパク質が必要なんですよ。ただ、これが朝一まで残るかどうかっていう話がやっぱりショートスリーパーでない限りは出てくるので、その場合、ホエイプロテインの WPI をよく推奨させていただいていると思うんですけども、夜寝るときに限って言えば、ソイプロテインという手もあります。ソイプロテインはホエイプロテインの倍ぐらい有効濃度っていうのがあるので、時間の持続性。なので、そういう方に関してはソイプロテインを飲んでいただくっていうのも一つですね。ちなみに、今、天秤はセロトニンに対してドパミン、ノルアドレナリンみたいな感じでシーソーゲームって言ったと思うんですけども、これセロトニンって実はこのバランサーが360度の円の台に対してバランス取ってると思っていただくと分かりやすいかなと。なので、円の台があって、そこで中点を取ってるのがセロトニンとして、じゃあ円の違うアングルは何かというと、交感神経、副交感神経というバランサーになるわけです。で、副交感神経の名前を、基本的にはアセチルコリンと言います。そんな形で、交感、副交感っていうようなのにも、セロトニンはセンターとして存在するので、セロトニンっていうのは、やっぱりわりかし重要な要素ではあるっていう形です。で、セロトニンとかドパミン、ノルアドレナリン全部そうなんですけども、タンパク質をしっかり取った状態で、セロトニンが出るような動きであったりとか、リズムを刻んでいると、どんどん受容器だったりとか、そのホルモン量が増えていくっていう現象が起こっていきます。そうして、どんどん積み重ねていくと、ストレッサーに対して強くなったりとか、逆にこれが不足していってる人がちょっと現代多いんですよね、やっぱり。その結果としてストレスに対して脆弱になりすぎるであったりとか、様々悪影響が出てしまう。今日はあくまで基礎知識ではあるんですけども、ドパミン、ノルアドレナリン、セロトニンっていう、こういった三大神経伝達物質というのをお話しさせていただきましたという流れですね。